はじめまして、りょうと申します。今回からマインクラフトの単独実況を始めたいと思います。今回は、複数のモッドを入れて、プレイしていきたいと思います。モッドの構成に関しては、動画説明文をご覧ください。では、ワールドを作成していきたいと思います。新ワールド名は、どうしましょうか。モッドという風にしておきましょう。モッド。複数入ってるんで、モッドで、これでいきたいと思います。チートはオフ。ボーナスチェストはありでやっていきたいと思います。では、ワールドを作成します。終始カミカミな部分はあるんですが、ご了承ください。地形上法制作中かな。はい、ここは、孤島に出てきたようです。これが、ボーナスチェストというものです。中身はパンアカシアとか最初のうちには結構役立つものが入ってます。はい、画面こっちだから右上ですねに表示されているのは、何だったかな、ミニマップを導入しています。結構自分迷子になりやすいので、入れさせてもらっています。では、スキンなんですが、現在このスキンを使用していますが、何かいいスキンがあれば、コメント欄にお願いします。で、まずボーナスチェストの中に、原木がありましたので、木材にまずこうやって置いた方がいいかな。木材にします。で、その木材を4つ並べて作業台を作ります。これは多分、いろんなマインクラフトの実況動画を見ている人はわかると思いますが、初めて見る方にも分かりやすいように説明していきたいと思います。で、作業台を置きまして、右クリックをします。で、ボーナスチェストに棒があったんですが、これは、まず1回原木にします。棒の作り方は縦に2つ木材を並べると棒ができます。で、今はちょっと地面を掘りたいので、シャベルを作っていきます。で、今ちょっと作業台は邪魔になるので壊しておきます。鳥が邪魔ですね。他のモッド構成なのですが、現在、シャベルを持っていて、この砂山が邪魔なので、その砂山を削りたいと思うんですが、1個ずつ破壊していくと時間かかるので、一括破壊系のモッドを入れています。
一括破壊系は、今みたいに砂や土、を破壊する、デュオールと、これもできるんだったかな。これは、砂を4つ固めてできる砂岩というものです。で、砂岩なんですが、できたかな。砂岩はできないか。砂岩はできないのですが、他にも、マインオールとカトールを入れています。結構マインオールや、カトールを使っている実況者というよりは工業系のモッドを入れてるモッドを入れて実況している方は結構な確率で入れてると思います。ちょっとここら辺暗くなっちゃうので松明を立てて、よいしょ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 。で、この目の前にあるこの鉱石なんですが、これは、鉄鉱石になります。で、鉄鉱石は、木のピッケルでは掘れないので、石のピッケル、今、ツルハシで出てますが、ピッケルって言います。はい、このように複数個あったものを1回で破壊し、取ることができます。ちょっと掘り進めていきたいと思います。鉄が今5個で、石が3つ。ちょっと石のピッケルが、手持ちをちょっと圧迫してしまうので、ここは1回両方とも使いまして、このように、一つにまとめてしまいたいと思います。鉄鉱石が今複数個欲しいので出てきて欲しいのですが、簡単に出てくるでしょうか。あと石炭も欲しいですね、最初のうちなので。ここら辺はもしかしたらカットになっているかもしれないですね。ただ掘ってる地味な作業風景なんで、カットか早送りになってると思います。そういえばここは間違えました。何のバイオームなのかな。ビーチ海洋バイオームはめんどくさいですね。できればジャングルとか平原に出たかったんですけど、そう簡単にはスポンできないようですね。ちなみに自分は、木のピッケルも使い切りたいので最後まで使っていきます。よいしょ。それにしても石炭が出てこないですね。さっき別のことがあったのでそっちへ行って、木炭を作るのもありなんですが、それは本当に見つからなかったらにしましょう。最終手段にしたいと思います。
さすがに地味な風景が続くのでカットにしていきたいと思います。じゃあ何かあるまでカット。ありました。これが石炭です。見えるかな。はい。はい、一括破壊系のモッドを入れてるんで、回収が早いので楽です。間違った。はい。少し掘り進んできたところに砂利があったので、砂利も一括破壊で。では、行ったら、なんと、このように、ありました。やっぱり一括破壊系モッドは便利ですね。今回は、工業化モッドは入れてはいないのですが、魔術モッドを入れております。あと、魔術モッドをやっていて、鉱石とかも足りなくなってくるので、そのために、ダイヤを1個最低でも見つけたいですね。ピッケルを使い切ってしまいました。間違って1個消しちゃった。掘ってた。さあ、戻ってピッケルを作りましょう。ちなみに今、これ、ゲーム内のあれでは、夜になってます。今は石のピッケルでいいかな。ここは、石切り場にしましょうかね。さっきから掘り進んでるんですが、結構石が多くて、本当は空洞とかあればいいんですけど、ここら辺の近くに空洞が、あと横の方に空洞らしき影がありますね。結構このミニマップを見ていると、空洞とか分かりやすいんで、そこを目指していきたいと思います。ただこの先にスケさんがいるのが怖いですね。ちなみにスケさんというのは、スケルトンのことを指します。この先かな。ここ一段掘ります。怖い怖い。よっ、あれよっ、大丈夫かな。下手なホラーゲームより怖いんですよね。急に現れるので。明るい。ちょっと一回鉱石はスルーします。なんだこの砂利は。ちょっと一旦周りを明るくしてから、松明が切れちゃった。モンスター湧かないでくれよ。よし。溶岩ですね。溶岩は取っておきたいな。
来い来い。溶岩は、取っておくと、後々便利というよりも、後々というよりも、どんな時でも便利なんで残しておきます。痛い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 
痛い痛い。スケさんは痛いのでちょっと一旦封印します。あ、めっちゃ矢刺さってる。なんで剣を作ってこなかったんだろうとちょっと今後悔してます。お、鉄。魔術を始めるのにも、結構鉄が重要なので、鉄は、見つけたら取っていきたいと思います。石炭おいしいです。ちなみにゲームの難易度はノーマルでいきたいと思います。はい、先ほどちょっとスルーしたんですが、これは、ソームクラフトで追加される鉱石だったはずですね。結構この鉱石は重要なので持って帰りたいなと思います。これですね、風の結晶片でいいんですかね。持って帰りたいですね。おお、溶岩があった。いやちょっと武器のないこっちには不利な。このモンスターは匠と言われている、クリーパーというモンスターです。近くに接敵すると、爆発するモンスターです。先ほどこっち側に、だからなんでスケさんそこにいるの？痛いから本当にもう、ドン。金だ。ちょっと一旦ここを閉じて、剣を作りたいと思います。まず作業台を、作ります。で、ちょっとここを掘って、ここに置いて、棒を作って、石の剣でいいかな。石の剣。これで戦います。剣でやったらもったいない。これがゾンビです。ゾンビはまっすぐにしか向かってこないので、戦いやすい、モンスターです。だからなんでいるの？ガードしてダメージを防ぎます。痛い。はい。松明と。はい。お、ラッキーで。うわほんと匠は嫌です。多くのマインクラフターはどんだけ匠に泣かされていることやら。よいしょ。はい、これ確か火だったかな。火ですね。火の結晶壁。
よし。あれ、さっきどこで金を見つけたんだったかな。あ、ここだ、ここだ。金鉱石、ここにあるのが金鉱石というものです。金鉱石は、鉄以上のツールじゃないと掘ることができませんので、クラフトテーブルで、かまどを作ります。こうかな。で、かまどをここにポン。あ、変な向き。鉄を何個か入れて少しの間待ちます。鉄を精錬すると、1個の、鉄ブロックから1個の鉄鉱石が生成できます。で、その鉄を使いまして、3つできたから、棒を2本、鉄のインゴットを3個で、鉄のツルハシ。これで、金を掘ります。もうちょっと鉄が欲しいのですが、あったかな、こっち側に。これ何でしたっけ。これ新車鉱石は何の鉱石だったかな。多分字幕で出てると思います。おっと、鉄で掘るよりはここは石で掘ります。極力、石のピッケルを使った方が、効率というよりコスト的な問題がいいので、石のピッケルで掘れる鉱石は石のピッケルで掘った方がいいです。よし。もしかして弓を落としてくれた。でも相当消耗してるなこれを新車鉱石とラピスは石で、掘れましたね。これラピスラズリです。これです。ラピスラズリ。こちらなのですが、通常バニラのマインクラフトではそんな使わないのですが、モッドを入れると、多々使うことがあります。今回のモッド構成では使うんだったかな。ちなみに、自分は、結構レシピを忘れがちなので、このように、クラフトガイドを入れています。ラピスラズリブロック。ラピスラズリはモッドでは竹モッドで使うのかなですね。これって何だったかな。ろうそくはソームクラフトだったかなで使うと思うんですが、どうだったかな。これも字幕で入れたいと思います。よいしょ。お腹が空いてる。